しの軽減、革命的な機能を搭載した汎誘動式の筆立ち横転野に注目。従来の立ち横転野とは大きく変化した点、それが汎誘動、タイラバや一つ転野が固定式から誘導式に進化したのをヒントに、立ち横転野ならではの独自の進化を遂げました。メリット多大な汎誘動のフック。従来のフックは転野のヘッドに完全に固定されていたのに対し、この転野のフックは下へスライド、それによって係の向上とバヤシの軽減につながりました。状況によってはなかなか腹筋もしにくい引き込み値でもしっかりと入りかかりする確率が向上。ヘッドとフックが分離、またヘッドとフックが取り外した能